いや、木漏れ日めっちゃ綺麗だな。はい、ということで、皆さんどうもこんにちは、小田健です。今回も楽しいゲームを一緒にやっていこうぜ。よし、ということで、今回海外のね、ROT っていうホラーゲーム実況プレイやっていこうかなと思います。はい。で、このね、ROT っていうゲーム、今海外でちょっと話題になってきてて、何が話題かっていうと、完成度がすごいみたいなんだよね。だから短編映画を見てるようなホラーゲームみたいな。すごいね、楽しみだね。うん、本当にホラーゲームかっていうぐらいのね、なんか綺麗さだけどね。癒しゲーかっつってね。はい、ということで、早速やっていきましょうか。プレイ！プレイプレイプレイ！やっていきましょう。お！始まったね。坊主ボーイが目の前にいる。わかんない。坊主ガールかもしんない。まさか、あ、ちょっとすいません。なんか、はい。始まったね。ROT。ちょっと出てあげて。着信いってますよ。出てあげて。待って、これひょっとして。あ、俺だ。俺が妨げてたわ、これ。ごめんなさい。あ、皆さん、ちょっとこの物語に、浸りたい方、ちょっと、俺のこの動画危ないかもしんない。俺ね、ホラーゲームちょっとね、やかましくなるんで。あ、スマホあった。はい。ということで、そこのとこ、よろしく。はい。そして、今回も、ビビらないんで、一回も、よろしくね。はい。どうすんだ？これ、出ろってか？あ、なるほど。選択、できるところになったら、こういう、点が出てくるのか。なるほど。大丈夫か、これ。修理に出した方がいいんじゃない？このスマホ。うん。泣き声が聞こえる。あ、理解。ちょっと待って、これ笑ってる場合じゃない。あの女性を引いちゃったのかな？え、やばくない？あ、もうスマホいじれないんだ。え、じゃあこれ、外行きます。やばいじゃん。めっちゃ助けてって言ってんじゃん。大丈夫か？走れないね、特に。何か追いかけてくる的な感じのホラーではなさそうだね。あ、いたいたいた。だいぶ離れたな。It's okay. It's okay. I'm not trying to hurt you. めっちゃ怯えてたね。大丈夫か？おお。え？うわ、今めっちゃ鳥肌立った。え、幻覚見てたとか？あ、違うか。追われてるもんね。やばい。ちょっと怖いけど面白い。あ、これまた出んの？え、待て待て、こっちとかはなんかある？この後ろに荷物とかライトとか持ってねえのか。見えねえな。前進むか。え、何あの建物、さっきあったあんなの。いなくなってんじゃん。いや、こいつの佇まいかっこいいな。なんか影だけ見るとワンパンマンみたいだけどね。それで、あの建物行けってことか。行くか。行きますよ、私は。カラスの鳴き声がすごい聞こえるんだけど。お、なんかある。スマホじゃん。待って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 。周りに、なんかアイテムとかないの？なんか、敵が出てきたように、斧とかないのかな？こっち行けない。なかったね。じゃあ、取りますか。やべえ、この無音の感じ。そして、このバグったスマホ。めっちゃ怖い。よし、行こう。えへ、サイレン！サイレンが鳴り響いておる。大丈夫か、これ。空襲か。節子。節子！節子！ドロップあげるから出てきて！ふざけてる場合じゃねえ。名作でふざけてる場合じゃねえ。あんな感動作を今言う場合じゃねえからな、ほんとに。待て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 。めっちゃ赤くなった。なんでなんなんで、おっ、あ、びっくりした！おっ、びっくりした超びっくりした。なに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 、何？
あー、さっきの人？おお！すんだかってね。やべえ、ループ。ループしてる。マジ。おお、来た来た来た。出ないで外行くっていう選択肢はできない。みんな、すまんな。毎回俺の声でびっくりさせちゃうけど。うわぁ。大丈夫か、大丈夫か。おお。誰だ。Can you remember? What? Try and remember for me. めっちゃリメンバー言うじゃん。覚えてるみたいな。Try. Something's wrong with me. I need some help. Duck. What? Duck. 混乱してるね。どこの人。うわ。やばくないこの状況。めっちゃ撃たれてたじゃん。やべえ、展開がやばい。え、こっちも撃ち返す系？この男は一体何なんだ。木漏れ日綺麗だけどさ。あ、大丈夫かこれ。スマホがあるぞあそこに。めっちゃ光る物体。なんかスマホが、あ違う、スマホじゃなかった、トランシーバー。何これ、ぐるぐる回っとる音がやばいね。これの音？トランシーバーの音？お、なんか来た。もしもーし。めっちゃ聞いてくんじゃん。覚えてるーみたいな。うわぁ。やべ、めっちゃこれ恐怖だ。この感じ。うわぁ、また来た。大丈夫かみんな。みんな大丈夫かこの状況、耐えられるか。うわやべえなこれ。結構追い詰められる系だね。え、待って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 、前からなんか来てる。何何何、これさっきの人だよね。うん、あーやっぱりこれあの引いた女性だよね。いっぱいいる、いっぱいいる。双子だったの。ちょっと待って、最近あっ、ビークル車。なんかこの前のホラーゲーでもこう増えるパターンあったな。これ何、当たったらどうなんだろうね。ちょっと一回当たってみる。おお、めっちゃ吸い取った。大丈夫かこれ。ダイソンみたいな感じで吸い取ったんだけど。ダイソンってそんな吸引力あんだ。そんなこと言ってる場合じゃねえぞこれ。はい、戻りましたよ。やばいこれ、追いつかない。さっきの文字もめっちゃ早かったしね。ああ、銃が増えてんだけど。なんか何あの前のやつ、踏切みたいなの。なんかこの信号みたいな、何なんだろうね。暗号か。うわ、ええ今誰か座ってた。また外出たのか。うわー、なんだこれ。
声響くようになってる。ここさっきトランシーバーあったとこだよね。大丈夫かこれ。みんなついてきてるか。俺ね、やばい。あれに向かっていこう。人はね、暗闇のところで明かりを見つけるとその明かりを目指すっていうからね、本能のままに進むぞ。待って、車じゃんこれ。え、待って、後ろに車あったよね。やべ、めっちゃ怖え。振り向いたら音変わったんだけど。戻ってきた、また。うわー、進んでも戻ってもここにたどり着く。あー、なんかそうだよな、精神崩壊してる。殺せる。え、うわ出た、やばい、心拍数が。また来た。銃がある。これ進んでもさ、戻ってもこの車があるし、やべ、もうよく分かんなくなってきた。あ、またトランシーバー。あー、またこれだ、一緒だ、ずっと押せない。え、スマホどこになってんのこれ。あ、これだ。めっちゃ距離離れてんのに出たな。すげえな、この距離から出んの。救急？トラフィックジャム、I'll be later today. I miss you って書いてあった。やべ、全然追いつかねえんだけど。トラフィックジャムって事故だよね。あ、ごめん、間違ってたらごめん。うわぁ、ずっとこのループに閉じ込められてる人ってこと？なんかの呪縛にかかったみたいな。やば。おお。みんなわかったかこれ。いや、ちょっといろんな人のさ、なんて言うんだろう、こういう物語、物語って言ってんのか、こういう作品ってさ、いろんな考え方とか出てくるじゃん。じゃ、みんなのさ、予想というか、コメント待ってます。どんな感じなんだろうね。うん、ふざけたコメントを入れんじゃねえぞ。嘘嘘、楽しんでってください。はい、ということで今回、ROT っていうゲーム実況プレイ、やってきました。よかったですね。でも待って、ちょっと気になる。俺、調べてきていい？これ。はい、皆さん、どうやら、このゲームの作者さんは、サイレントヒルっていうゲームの影響をかなり受けてるみたいですね。心理ホラーゲームなんですけど、で、この ROT のゲームダウンロードしたサイト、海外のサイトなんですけど、そこを今ちょっと見て、他のページもね、見たんですけど、で、ちょっと驚いたのがね、なんかどうやら、惹かれた女性いるじゃん。あの女性、この主人公の、彼女っていう説がね、あるんだよね。え、めちゃくちゃ怖くない？これ。なんか、このゲームをね、配布してるページ見るとね、あなたは彼女を殺しましたか？みたいな感じで書いてあるの。え、怖くね？すげえ怖いんだけど。あなたはすべて思い出すでしょう。あなたは誰ですか？あなたがしたこと？とか書いてあって、なんかすごい不思議な感覚に陥りました。やばいね。記憶を失って、なんだろう、彼女を引いてから記憶失ったのかな。え、やばいね。なんかいろんな考えがありそうだね。すごい深そうなゲームだね。うわ。
いや、面白かった。はい、皆さん、もし分かる方がね、いらっしゃったら、ぜひコメントください。はい、そして、この動画が面白いと思ったら、高評価押してってくれると嬉しいです。よければね、ホラーゲー、バカゲー、いろいろね、やっていくんで、チャンネル登録もお願いね。はい、みんなはちゃんとついてこれましたか？はい、ということで、また次回の動画でお会いいたしましょう。では、バイ。